電池が分かれば経済が分かるシリーズ新電池元年。最新の電池といいますと、はい、こちらですね、携帯に入ってたりノートパソコンなど、はい、身近な製品でね、うん、役に立っているわけなんですが、うん、実はこれリチウムイオン電池が入っています、はい、この電池は小さいのに電気をたくさん貯めることができるという特徴があるんですね、うん、そうなんです。この開発と生産の競争というのは今も続いているんですが、はい、そのリチウムイオン電池が生まれたのが1985年日本でした。生みの親が開発の裏側と電池の未来を語りました。先月14日リチウムイオン電池の最大手三洋電機が決算発表を行いました。電池の方はおっしゃるように今後の主力となるリチウムイオン電池につきましても徳島事業所にて年内には本格的な量産を開始をいたします。電気大手が相次いで生産を拡大し研究開発に力を入れるリチウムイオン電池、電気自動車に使われ環境にも優しいと市場はさらに広がると見られています。こんにちは。そのリチウムイオン電池は乾電池と同じように日本から世界に広がりました。こんにちは。あ、こんにちは。どうも今日はよろしくお願いします。吉野でございます。よろしくお願いいたします。いろいろそのリチウムイオン電池の生みの親吉野明さん、今から24年前に世界で初めて基本技術を確立しました。そもそもきっかけは何だったんですか。もともとそのポリアセチレンの材料研究からスタートしたんです、うん、ですから電池の開発なんてさらさら考えてはいなかったんですよね。ポリアセチレンはノーベル化学賞の白川教授が発見した電気を通すプラスチックです。吉野さんはポリアセチレンを研究する過程で充電ができる二次電池の電極材料として利用する可能性を思いついたんです。あの丸いやつとか四角とか、ね、ピカピカこう、まあ、残念ながら実用特性をいろいろ追っかけていきますとね、やっぱり難しい 面が出てきましてね、それでじゃあポリアセチレンに変わってカーボンという材料にこうシフトして、うん、これが現在のリチウムイオン二次電池なんですよ。リチウムイオン電池は軽くて小さいのに高い電圧が得られ充電できることが最大の特徴です。しかし製品化は簡単ではありませんでした。何が一番大変だったんですか。電池っていうのはですね、その電気エネルギーをこう貯めるものですからね、安全性をどの程度こう改良してでどのレベルまで持っていくかというのが一番苦労した点ですね。こう発火事件が起こっちゃったりするってことですか。金属リチウムというのはこう非常に化学反応性が高いんですよね。二次電池ですから充電したり放電したり何度も繰り返していくこともよりこう反応性が高まっていきましてね、なるほど。でなかなかそれで商品化が難しかったんですよ。基本技術を確立してから5年後の1990年、初めてリチウムイオン電池が商品化されました。一番最初に大きなマーケットで出てきたのが実は8ミリのビデオカメラなんですよ。それに当然電池をこうくっつけるわけですから、もうそうするともう電池が大きくて重くてこれではとてもじゃないけど商品ができないと。したがって小型軽量の二次電池がどうしてもいりますねと。それが大きなドライビングフォースだったですね。リチウムイオン電池の生産は1995年から急激に増え、電子機器を持ち運ぶモバイル社会を作り出すきっかけとなりました。日本の電池技術は世界でもトップクラス。リチウムイオン電池のシェアも日本が6割を占めています。しかし世界中でより小さくよりパワーのある電池を目指して激しい開発競争が続いています。もしリチウムイオン電池の最終的なゴールがあるとしたら、はい、今何合目ぐらいですか。ですね、半分ぐらいじゃないですか。半分ぐらいじゃないですか。この正極と負極。吉野さん自身も研究を続ける身、未来のリチウムイオン電池をこう予測します。これがポリアセチレンです。ああそうか。で買うの。我々じゃあそのリチウムイオン二次電池をね充電するときどうしてるかというと、電源コードつないでるじゃないですか。ですからそこがまだコードレス化してないんですよね。それコードレス化できるんですか。ですからそれは次の大きな課題だと思いますね。要するにコードレスの充電っていうのがね、
これ今これが進んでるんですよ。あ、そうなんですか。はい、ゴールまでの道のりはまだ遠いと話す吉野さん。そうです。これから先どんな電池が生まれ社会を変えるのでしょうか。まだ5割なんですって。今話にありましたけど、確かに今までは二次電池っていうのは貯めて出せるんですけど、出す方いかに出力を大きく出すかっていうのがポイントだったんですが、これからはどうやって貯めるか、今は線に繋いでますけど無線でエネルギーが飛んでくるんですって。そんなことできるんですか。で今もう基本的な研究は続けられてるそうなんですよね。で乾電池もリチウムイオン電池も日本人が開発しました、なぜですかって聞いたら、電池っていうのは化学と電気の真ん中の学問なんですって。で電気っていうのは計算でできるんだそうです。で化学っていうのはやってみなくちゃわからないので、実験しないと。研究はですねすごく難しくて泥臭くてきめ細かい気の使い方が必要で、日本人得意らしいんですよ。あるんですね。確かの電気化学っていうね分野はあるんですよね、おっしゃる通り。はい、そこの分野なんでしょうね。そうなんですよね、はい、しかも日本はその技術の基盤として素地として何か新しいものが出てくると、まずね電池として使ってみようっていうそういう土壌なんですって。だから電池がすごく先に進むっていう環境が揃ってるということで、これからも期待できそうですよ。そうですね、はい、今に携帯持っていて、持ってるだけで充電ができちゃう、そういう世界がね近いかもしれない、来るかもしれません。